はい、それでは全日本 SLE 選手権第4戦決勝、昨日に続いてと連勝となりました BMAX レーシングチーム WithNDDP 佐々木大輝選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。昨日は逆転しての優勝、今日も一時先行されてのまた優勝という形でしたけども、いかがだったでしょう。そうですね、本当スタート自分昨日よりうまくいったと思うんですけど、ヤン選手も速くて、最初イン抜かれてしまったんですけど、ペース自分が昨日良かったし、今日もペースいいだろうなというのがあったので、落ち着いて、そしたらヤン選手がミスをしてくれて、楽な形でトップに出ることができて、そこから自分のペースを守って最後までミスなく走り切れたので、いいレースだったなと思います。いわゆるコカ・コーラコーナーで、デモール選手がちょっとコースオフして、そのチャンスを生かして、トップに立ってというところになったんですけれども、2番手に山下健太選手が上がって、彼との位置関係、その他状況、ラップタイム等というのは常に注視して走ってたということですか。そうですね、後ろとの距離を、特にチームから無線は入ってなくて、ミラーで後ろとの距離を確認して、自分がどこが速いのか、セクター1が速いのか、セクター2がちょっと遅いのかとか、そういうのを見極めて、頑張るところを自分で決めて、しっかりタイヤも残しつつ最後まで走り切ったという感じですね。これで2連勝ということで、いい形で岡山へ向かうところですが、残念ながら佐々木選手は今大会で、参戦を終えられるということなんです。非常に残念なんですけども、この2大会振り返られていかがだったでしょう。本当鈴鹿では悔しい思いをして、チームとしても悔しい思いをしてたと思うので、もちろん僕だけじゃなくてチームも悔しい思いをしてたと思うので、今回こういう形で2連勝ということをチームと一緒に成し遂げられたことはすごい嬉しく思いますし、とても良かったなと思います。またぜひ機会がありましたら戻ってきてください。はい、頑張ります。ありがとうございます。